東海料金提供ロッキーとピンキーの話しりだりれ。みんなこんにちは。こんにちは。いや、僕はロッキー。私は妹のピンキー。今日のドリルも楽しみね。そうだね。みんな全問正解目指して頑張ろう。さあ行くよ。スポーツクイズ第1問。このスポーツは何だろう。さあわかるかな。ヒントはこれ。頑張って。正解は綱引き。わかったかな。じゃあ次行くよ。第2問。このスポーツは何だろう。難しいかな。ヒントはこれ。頑張って。正解はボディービル。みんなわかったかな。わかった人もわからなかった人も。みんなでじゃんけん